どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ皆さん、本日はですね、新しい楽しみ方、シールド戦というものをね、ご紹介をしていこうかなと思っております。シールド戦っていうのがどういうものかというとですね、ある特定のボックスやパックを特定数抜いて、で当たったカードのみでデッキを作って対戦しようというね、そういう遊び方をシールド戦というんですよ。まあ、デュエルリンクスにはね、こういう機能が実装されていないんですが、他の、デジタルカードゲームでは結構実装されていて有名な遊び方なんですよ。なんか知んねえけどデュエルリンクスにはありません。なので今回はですね、我々が、うちのね、幹部会っていうのがあるんですけど、その幹部会で、そのシールド戦をですね、疑似的にやってみたっていう動画になっております。ものすごいね、楽しいんですよ、これ。遊び方として神ゲー始まってるんで、ぜひね、最後までご覧いただければなというふうに思います。早速いきましょう。開封をね、していきましょう。まずはで10パックで、ここで当たったカードのみですからね。 GO! そう、今からでも。な、いきなり来た、いきなり来たぞ。なんだなんだ、いきなり来た。なんだ、モンスターだ。なんだ、はいはい、いらねえ。レッドアイズ入ってるんだぞ。ヒューが、クリボー爆発してからの、ドーンからの、クリボーサイか、クリボーサイじゃない。お、来てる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 。何、魔法カードがあったんだけどな、これ何、これグランスファントム、いいね。いや強いよ、これは強いんじゃないの。さあ、なんか来た、これ R なんじゃない、これ R でしょう。はい、魔法カード、魔法カード、大波かなにか、うわ来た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 、いやめっちゃ引いてる SR、 来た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 、ヒューがスーが3が来い、ヒューがスーが3が、ヒューがスーが3が、どれか、ブリズドドンガメ、ヒギアンコも来た、いいぞ、ヒギアンコも来た。あとはスーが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 かヒューが、どっちもいい、スーがヒューが、スーがヒューが、ウナギスターボーイ、来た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 、これデッキになる。まヒューガはねえか、まあでも言うて、ちょっとこれスクショ、これスクショっすね。まあこんな感じでしょう。オッケー、デッキできました。とりあえずやっていきましょう。まず1戦目は俺が行くんだっけな。さあ後攻、いいだろう。いやこれ先行が欲しいんだよな、基本的には。どっちかっていうとこれ絆だな、これ多分絆。俺のターン。え、待って待って、最強なのでは、およそ最強ハンド来たのでは、あまりにも強い、あまりにも強いハンド来た。勝ったろこれ、勝ったろ、勝ちや、勝ち、勝ったって書いてる、これ勝ったって書いてるわ。モンスターをセットする、セット、いいだろ。え、これいきなり初手いくでしょ、だってこれ、これ初手いくでしょ、これ初手いくよな。あのどうしよう、初手いく方がいいのかな、ぶん殴った方がいいのかな、絆、これ守備表示でしょ。まあでも初手いくよね、普通考えて。まず迷える子羊を召喚、あ、じゃあ発動、迷える子羊の効果によってトークンを2体生成するぜ。そして俺は2体のモンスターをリリース、モンスターを伏せるぜ。さあカードを1枚セットしてターンを終了するぜ。よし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 、およそ最強ハンド、カードをセットする、ほん、いいだろ、ならば、おう、モンスターを通常召喚、王室のガーディアン、ほん、いいだろ、カードに命、絆の力、いいだろ。バカめ、そんなカードで勝てると思ってるのか、バトル、何モンスターバカめ、そんなカードで勝てると思っているのか、シャオラやるな、強すぎるぜ、ドロー、カードを引くぜ。これってさ、だっていくつなんだっけ、アイディビット上のモンスターの数が500、1800、今強いじゃん、1800。王室前のガーディアンしょっとく、一回王室前のガーディアンしょっとくべきなんじゃないの、これ先こっちだな、行くぜモンスター、おら、よしよし、モンスター強い、強いぞ、なんて強いんだこのデッキ、読めていた。説明しよう、道連れ、モンスターが戦闘で自分の墓地へ送られた場合、フィールド上のモンスター一体を破壊できる。この環境のスーガに対するほぼ唯一の回答である、しかも UR カード、都合よく UR カード引いてんじゃねえぞてめえ、うっそうっそ
ろ、嘘だろ、嘘だろ、嘘だよ、それは読めないわ、それは読めん、超最強カード引いてんじゃねえぞ。やった、いやなんか打点勝ってる、よし、なんか相手モンスター出したのが、あ、でもあれか、そうか、膝の力なんだか、うわー、うわー、な、まずい、性能ペロダメージ。でもこれ次のターンできるとな、ドロー、オーバーベル押せよ、オーバー押せよ、くんの一連れがトップみたいになってるのか一枚で分からされていく嘘だろ、ストップラフだと思ってたわ、あれ、あの伏せカードハンドガン決まってたから絶対勝ったと思った。そんなセリフを令和に吐くとは思いもしなかったわあれ、なんかあの迷宮兄弟いるけど、これスキルなしか、スキルはね、絆の力かデスティンドローを固定にしてるんで、なんか知んないけど、これスキルなしかな、多分これスキルなしにしてるのかな、多分俺のターン、スキルなしはアドソンだけどな、ディスティニードローにした方がいいぞ、一応スキルなしよりはまだしようとするけどな。ハゲきた、ハゲ、さあウェポンサムナー召喚、さあウェポンサムナーでぶん殴ってく、ブリーズドマンドロー、謎のジェイソン・ステイサム2体、ジェイソン・ステイサム ×2、 さあモンスターを攻撃表示で召喚、あ、ご本人リスペクトでっけ、なるほどね、あのセリフを出したいと、なるほど、それ挨拶でやっていいムーブじゃねえんだって、強すぎるだろ、しかもコストだったらラージマウスかよこれ強すぎんだって、このウィボックさ、挨拶でしていいムーブじゃねえって、これおかしいよ。あ、でも道連れとか読み札あるよ、道連れ読み札あるよ、私のカードはこれだ、本家でスーガを使うという熱意、なるほどな、なるほどすぎるわ、あ、これはね、読み船ケアできてますね。さあダイレクトディスティルドローは入ってもいいと、いやこれもなんか殴っていいのかって話あるけどね、これね、まあでも一応でも殴ってもいいのか、なんか返される、なんかそのもうここで決められるっていうタイミングまで殴るの待ってもいいんですよね、別にそんなに簡単に返せないんで、盤面を、さあディスティニードローで、ドンガメからの大波コナミ、ほらこれ殴んない正解だって、絶対これ絶対殴んない正解、スーが、はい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 、でバトルフェーズ入ってまあまあぶん殴られる、でこれでお見合いよ、これでお見合い、これお見合いが始まります、これ、これお互いに、お互いに殴れないんで、これあるな。さあ深海の大波発召喚反魂術で、これデッキに戻して、墓地の水属性モンスターを回収していく、ラージマえ、スーが戻しちゃうの、あ、大波コナミやべえ説明しよう、ラージマウス、このカードは相手プレイヤーに直接攻撃ができる深海の大ウナギ、このカードがフィールド上から墓地を借りたとき、自分のフィールド上の水属性モンスターの攻撃力は500ポイントアップする、つまり深海の大ウナギを大波コナミのコストにし、ラージマウスを特殊召喚することにより、ラージマウスは500ポイント攻撃力がアップした状態でダイレクトアタックをすることができる、800ポイントのダイレクトアタック、なんて最強コンボなんだ、きた最強戦術、これが深海の大うなぎ、ラージマウスビート食らえ、ラージマウスでダイレクトアタック噛みすぎる、噛み試合すぎ、天才すぎる。